魅力はですね、まあ、委員の理念にもあるようにもうチームワークですね。もちろん皆さん個々一人一人が、まあ、お互いに尊敬し合える人材であるので、仕事を頼んだ時にも積極的にやってくれるし、もちろん自分が頼まれた時もみんな積極的にやってくれるので、まあ、そういう個々の連携がチームワークになって、でそれが委員全体でその空気感、いい雰囲気を出してやりがいのある仕事と、まあ、それで患者さんに喜んでもらって、で僕たちもそれでハッピーになる、まあ、笑顔帰宅率 200% を目指している環境っていうのが一番いいんじゃないかなと思います。まずはやっぱり働いてくれてるスタッフのみんなが自分の高い目標に対して行動できるような環境づくりっていうのもしていきたいと思います。もちろん院長としてはその来てもらう患者さんにも幸せになってもらわないといけないので、まあ、委員の顔としてまず自分自身が人として、歯科医師としてスタッフには背中を見てもらって、患者さんにはやっぱりこう委員の顔として一番先頭を切って走れるような院長として頑張っていきたいと思います。当院、まあ、アスクラピアが補鉄学会の認定研修施設というものになってるんですね。要はここで研修を積んで申請を出すと修練医認定医、まあ、ゆくゆくは専門医指導医っていう学会の資格が取れるんですね。いろんな分野をやりながらレベルアップできて資格を取れるっていうのはうちの魅力の一つではあるかなと思います。私事なんですけど、去年ぐらいに奥さんが出産をして、まあ、男性ドクターとして育休を取得させていただいて、こうやってまとまった休みがあってしっかりそこでこう奥さんだったりとか赤ちゃんとコミュニケーション取れたっていうのはすごい良かったかなと思います。専門性を高めていく上で日常臨床とはまた別で動かないといけなかったりとか、ただやるだけじゃなくて写真の記録だったりとか動画の記録っていうのも残さないといけないので、そういった頑張ったのが患者さんに対して自信を持って提供できるようなものになると思うので、そこが今まあ大変なところであり、まあ、やりがいがあるところかなと思います。私は働きながらも常に学んで成長し続けることができる環境はここしかないと思って入社しました。もう勉強会とかセミナーの数が本当に多くて、これでもかっていうくらい本当に参加させていただけるの でさらにもう環境設備がめちゃめちゃ整っているので、その学んだことを使える、実際に患者様に還元していける最高の環境だと思います。皆さん本当にお世辞抜きに優しくて、で思いやりがあってやる気に満ち溢れていて、で時々めちゃめちゃ面白い人もいる、そんな環境になっているんですけれども、仕事をするときはみんなで一致団結して、で終わったらもう爆笑するような和気あいあいとした雰囲気だと思います。ここでは本当にオペも1年目からでも挑戦させていただける機会が多くて、院長とか先輩方が必ず隣で指導してくださって、挑戦もできて学ぶこともできて、かなり恵まれている環境だと思います。